はい、今回もね、シンカリオンのこういうのがですね、駄菓子がね。ではシンカリオン私好きでね、全部ね、見ました。まだ映画は見てないんですけども、映画は12月のね、映画はまだ見てないんですけど、全部ね、テレビのやつは見ました。ですから、もう一度レンタルで借りてきて、一からまた見てみようかなとね、思うんですけども、あれ結構面白いんですね。で、それでね、まあ、これいくつかカードが、あとこれ人気があるんでしょうね。シリーズの1が出て2がありましたからね。2になってます。で、これ、カードが出てきて、これ1つなんかなと思ったんですけども、どうやら1つじゃないらしいね。だいたい昔こういうカード系って1つだったりするんだけど、ほら。これでしょ？八橋翔でしょ？翔くんでしょ？で、これがほら。E5 マックスオーバークロスイニシャル6でしょ。この子2人、兄弟がいて、双子なんだよね、確かね。この子、どっちが兄貴だか弟だか、どっちだか兄貴か弟なんですよ。で、これが、ちょっと見分けがつきにくいってのもあるけどね。あとは、これ、なんだこれは。これは何だったっけな、これが出てきたでしょ。だと、これは、これあれだ、あの敵のやつですね。うん、あの敵の、やつで戦ったやつですよ。で、出てきて、あとはこれ、お父さんの子だね。うん、隼人君のお父さんの子ですね。で、まあ出てきたと。こうやってね、これカードが、1種類じゃなくて、5種類出てくるんだね、これね。まあ、こういうのはなかなか、まあ、シンカリオンが好きな人の私としてはなかなかいいかなと思ってね。あ、こういうカードがね、あ、5個も出てくるんだね。あ、これはこれでなかなかいいもん買ったと思うんです。で、これでガムですね。久しぶりにこういうのを食べたことあるんだけど、昔からね、こういうのの、まあ、いつの間にやら記憶がなくてね、あまり食べなくなったんですけども、うん。とうとうこのスカイラインはとうとうこんなもの買ってきて、とうとう頭がおかしくなったんじゃないかという人もいるかもしれないけどね。おかしくなっておりませんからね。はい、ではね、食べてみたいかなと思いますね。よいしょ。ちょっとこれ、ついちゃってますね、もうね。うん。で、これでございます。こういうあれなんや、サイダー味になってますよね。で、サイダーの味で、うん。このシュワシュワ感があってね。あ、結構いい味ですよ。うん。で、こう、うん。シュワシュワっとしててね。あ、このサイダー味いけるね。うん。あ、結構、いけるよ、この味。うん。おつゆも口の中で溶けちゃうんだけど。うん。でも、このガムは、どっちかというと食べられるガムって噛むね、かもしれないね。食べられないやつと食べられるやつがね、ガムね。で、これ食べられるやつだと思う。うん。なかなかこの、ちょっとしたプチッとしてシュワシュワっとると、なんか懐かしい味ですね、こういうのね。で、こう、昔幼少期の時に食べたような、うん、味で。非常にこのシュワシュワ感と、まろやかさの味わいがね、残ってて、これはこれでいいんじゃないかなと。いいらしいです。うん。このカードだけでも集めてみようかなと思って。また買ってきて、これカード集めてみようかな。うん。まあ、なかなか、いいなっていう感じですね。まあ、子供の時にはね、こういうの集めてね、カード集めて、そんで、夢中でこういうのをね、駄菓子屋行っちゃよく買ってきたりなんかしてたと思うんですけども、ドラゴンボールとかね、ほら、ワンピースとかね、ああいったのね。だから、まあ、こういうのはね、私はシンカリオン好きなんで、まあ、なかなかこういうのもいいなというふうに思いますね。うん。やっぱりシンカリオンはやっぱり人気があるんですよ。これ2が出るぐらいだから。うん。だから、あれね、一巻ね、テレビでずっと見てて、で、それで、一旦終わったんだよね。で、終わって、
で半月ぐらい経って、まあ、映画が去年出てきたんだよね、12月にね。だけどそれで終わりかいっていうのはなんか悲しいんだよな。だからそのあれ結構いいやつだったから、ずっとシリーズとしてね、またテレビかなんかでねやってね続いてほしかったなと思うんですけどね。結構悲しみ内容が良くて、あのトミカにね出されてるアニメなんかもあるんだけど、あれと比べてこっちのシンカリオンのが面白かったですね。ですから今度なんかトミカのやつは4月から新しいなんかアニメのやつがね、出てくるみたいなんだけども、まあ、そっちの方をちょっと期待しようかなと思いますけどね。そっちの方も期待しようかなと思うんだけど、このシンカリオンのやつもね、またアニメでねわーっと出してほしいなと思うんですよ。結構これは大人の子供だけが見てるだけじゃなくて、大人の人が見てても納得でできるね。もうね、この子が早月彩斗くんがこう発達障害に持ってる子だから、すごいやっぱり特徴が出てるんですよね。で今までそういうような強い発達障害を持ってるキャラクターっていうのは、まあいないわけではないんだけど、こんなに強いキャラクターを持ってるやつっていなかったんですよね。でもそれがこう、こんなにものすごい強い発達の特徴のものすごい強さを持ってるっていうね。もう新幹線のことだったら、もう車とかバスとかそういったもん興味ないけど、新幹線とか電車とか新幹線のことだったらもうものすごい詳しいみたいなね。だからもう毎日その話でもその人の世界はそれで生きてるっていうのがすごい伝わるから、まあこれはなかなか面白いなというふうに思いましたね。というわけでどうもありがとうございました。